今回もご視聴ありがとうございます。今回は夏までに簡単に痩せる方法についてお話しいたします。で、夏までに痩せるために大切なことはですね、2つ大きく分けてあるんですが、1つはですね、運動を習慣にすること、そしてもう1つは食事。ただこの食事ってすごく難しくないですか？タンパク質、炭水化物、脂質、どれぐらい取ったらいいのか、カロリーはどれぐらい取ってもいいのか、そしてケトジェニック、ローカーボダイエット、いろいろあると思うんですけど、今回はですね、そういった難しいことを全部抜きにして、簡単にこれを食べたらいいですよ、これを食べない方がいいですよ、それだけで痩せていくような方法をお伝えいたしますので、もしよかったら最後までご覧ください。ではまず、なぜ太るのかっていうところからお話ししていきたいなと思います。太る理由はですね、今までは血糖値が上がるからと言われてたんですけど、この血糖値は関係なく、今太る原因というのはインスリンというホルモンが多く出ること、インスリンの感受性が高くなることが問題だと言われてます。なので痩せるために大切なことっていうのは、このインスリンをいかに抑えるかが大切になってきます。で、特にですね、少し食べただけでも太ってしまう方っていうのは、このインスリンがですね、上がりやすいです。ちょっと何か食べただけでもインスリンが上がってしまって、なので、あまり食べてないにもかかわらず太ってしまう方がいるというわけなんですね。で、まずインスリンを高めるものとしては砂糖ですね。今はですね、炭水化物が太るっていうわけではなく、炭水化物ではなく、インスリンの上がる砂糖が太ると言われてます。で、この砂糖はですね、インスリンを上げるだけでなく、長時間高い状態を保つので、結果としてすごく太りやすい体質を作ってしまいます。で、このまず砂糖を一つ、これやめていただく食材です。で、続いて人工甘味料です。人工甘味料は0キロカロリーなので、痩せると思われている方も多いと思うんですけど、この人工甘味料にはインスリンをですね、砂糖よりも上げる効果があるので、実際にはですね、すごく太ってしまう原因になります。人工甘味料を取った時に脳は甘いものを食べたと思うんですが、体には実際エネルギーが入ってません。そこで食欲がどんどん増えてしまって、さらにエネルギーを取り込もうと、体がしてしまうと言われてるんですね。なので結果として人工甘味料を取ることによって食欲も増えると言われてます。で、あともう一つですね、グルテン。小麦に含まれるものですね。グルテンは腸内環境を悪化させるものと言われているので、腸内環境については以前動画にアップしてますので、もしよかったらそちらをご覧ください。で、この3つをまず避けていただきます。砂糖、人工甘味料、そしてグルテンです。皆さんが飲まれているジュースとかにも砂糖は大量に使われてますし、ソース、ケチャップ、焼肉のタレとかもそうですよね。そういったものも比較的砂糖はたくさん使われているので、それをなくすというよりはどちらかと使う量を減らしてみてください。砂糖の摂取と人工甘味料とグルテンをできる限り減らす方法でやっていただくだけでも効果っていうのは十分にありますので、もしよかったら、夏までに痩せたい方っていうのは、この食べてはいけない食材をできるだけ減らすような努力をしてみてください。で、続いて食べた方がいい食材ですね。これはまず食物繊維です。で、食物繊維は水溶性食物繊維と不溶性食物繊維がありますが、このどちらも入っているものっていうのがオートミールです。普段の食事ですね、お米をメインに取られている方はオートミールをメインにしてもらうだけでも、それだけもダイエット効果っていうのはあります。で、もしですね、どうしてもオートミールには味がついててあまり得意ではないという方でしたら、お米を玄米に変えるだけでも食物繊維というのは取れる量が増えますし、もしくはですね、お野菜をたくさん取っていただくようにするだけでも同じような効果があると言われています。なので白米をどうしても諦められないという方はですね、食物繊維を水溶性と不溶性両方取るようにしてください。で、水溶性に関しては海藻類であるとか少しネバネバしたものに多く含まれています。で、不溶性に関してはお野菜など繊維なので、ごぼうとかそういったものにもたくさん含まれていますので、できるだけお野菜と海藻類を摂るようにしてみてください。あとは三大栄養素もバランスよく摂っていただければいいので、タンパク質、炭水化物、脂質、これに関しても量とかは特に気にせず、毎食ですね、食べていただけるように意識したらいいかなと思います。で、食べ物に関しては加工されてないものであれば特に問題ないと思っていただいて結構です。卵とかお肉とかそういったものは OK なんですけど、例えば加工されてるもの、冷凍食品であるとか、あとお菓子ですよね。砂糖もたくさん入ってますし、添加物とかも比較的入ってるものが多いです。なので袋に入っているものっていうものは比較的避けた方がいいです。その代わり、果物であるとかそういったものは全然食べていただいてもいいので、おやつの代わりに果物もしくはナッツとかそういった加工されてない食べ物を食べるようにしてみてください。続いてですね、食べた方がいい食材というのは発酵食品です。
この食物繊維も発酵食品も両方に言えることなんですけど、腸内環境を整えます。腸内は第二の脳と言われているほど大切な器官であって、ホルモンであるとかそういったものに非常に関係しております。でかつ栄養をですね、消化吸収しているのも腸なので、この腸内を整えることによって代謝システムを良くすることで代謝を高めて痩せやすい体質を作ることができます。なのでまずはですね、腸内環境を整える発酵食品、そして食物繊維を多く摂るようにしてみてください。はい、で続いて運動なんですが、まずは運動を習慣化することが大切になります。もともと人間はですね、体を動かし続けるために作られているような動物と言われています。なので動かないことによって疲れやすい体になってしまったり、代謝システムが落ちてしまいます。で HIT トレーニングのような心拍数を上げるようなトレーニングはですね、ミトコンドリアの上昇にもつながって、このミトコンドリアというのはエネルギー生成をしているもの、発電所のようなものなんですが、それが増えることによって疲れにくい体、体を動かしたくなるような体質になってきます。でさらに、ミトコンドリアというのは糖などの代謝をですね、非常に関係のあるものになるので、体脂肪がつきにくく落ちやすい体を作ることもできるので、ぜひですね、運動もなるべく週4回から5回ほどですね、10分15分でも結構ですので、HIT トレーニングのような心拍数が少し上がるトレーニングをぜひ取り入れてみてください。で、その HIT トレーニングに関しては下にリンクを貼っておきますので、もしよかったらそちらを利用してみてください。で、どうしても時間が取れない、15分20分どうしても時間が取れないというのであれば、サバタ式トレーニング、4分間で心拍数を一気に高めることができるトレーニングもありますので、そちらもですね、リンクを貼っておきますので、ぜひですね、夏までに運動する習慣をつけるようにしてみてください。で、この食事と運動2つを組み合わせていただくだけでも体型はガッと変わってくると思います。ただし大切なことは継続することが大切なので、1日だけとかではなく、しっかりと2ヶ月から3ヶ月ほどは続けるようにしてみてください。しっかりと続けていただけば、全然違う体型になっていると思います。食事に関してもカロリーとかも特に気にしなくていいので、今食べるべき食材、食べない方がいい食材っていうのを力を注いであげて、カロリー計算とかなくしっかりと運動も習慣として取り入れるだけで、体型の変化っていうのは現れてきますので、まだ夏まで間に合うと思いますので、ぜひですね、チャレンジしてみてください。